子猫の地位が始まるよ。遊ぼ遊ぼち遊ぼ遊ぼ遊ぼこっちと遊ぼはえはえはえ奈落へ出られた。お前大丈夫だったか？迷っちまって出てくるのに一苦労だったぜ。そうなんだ。ち楽しかったよ。すげえなお前。ちこっちいるの？いや、いるあんとテイラ。草で見えねえな。あんとテイのとこ行こう。おいちにゃ待てって迷子になっちまうぞ。あれもういねえ。ちあらよかった。こっちあいたよ。はえこっち迷子ら。テリーも迷子なのよ。ひっちょらね。あ、テリーの声。どこ？あっち行ってみましょう。うん。ちどこ行った？にゃ声するけど見えないね。よく聞いてみましょう。うん。エムノラ待ってにゃ逃げ会えた。バッタってすっごく高く飛ぶんだね。おいおいバッタどこ行った？テリーよ。行きましょう。バッタバッタはいどこ行ったも迷子だな。テイラあっちに会えてよかった。こっちもも迷子なんだよ。困ったね。にゃあんかな？どうしたんだろう。追いかけっこだよ。あ、そういうことか。待て待て待て疲れた。追いかけっこはもういいよ。エムノラ待て待て待て
と。それっと。はあ、到着。やっと揃ったな。ね草だらけだぜ。え、すごいね。どうしたあっち。キラキおいちララ。キラキララ。どうしたんだよ。待って。キラキラいた。このまま行ったらまた迷子だぞ。やれやれだぜ。でもどうしよう。そうか。なんだ。キラキラ。待て待て。けいいこと考えるじゃねえか。ママがいつもこうして歩いてくれるの。前の尻尾を見てれば迷わないもんね。みんなでキラキラ追いかける。みゃやっと開けたぜ。ー。キラキラのよーしお前ら絶対捕まえるぞ。行くぜ。あの中だ。うわどうなってるんだ。惜しいね。落ちる。落ちてる？僕たち飛んでる。えすごい！楽しい！気持ちいい！うわ！うわ！あれ？今の何だったんだ。なんだかわからないけど綺麗だったね。また行けるかな？また行けるよ。そうだな。